俺は世界最強のギャンブラー TAKKU タッグ。この世界最強になるためにはあのレジェンドギャンブラー仏を倒さなくて。倒さなくてだろう。さあ、あの仏を早速探しに行くが、俺の旅はここから始まる。マスオ TV の人ですか？はい、マスオ TV です。やめとけよ。株式会社カラフルコネクトタッグ TV。 やっと見つけたぞ、伝説のギャンブラー仏。俺とギャンブルで勝負しやがれ。無理だ。無理だって。勝負しやがれ。無理だ。勝負しやがれ。無理だ。勝負してくれ。姿変わり勝負してください。やか仏、これで勝負しやがれ。デレーン。グラスウォーターコイン。グラスウォーターコインとは、水の入ったコップにお互い交互に100円玉を入れていき、先に水を1滴でも垂らした方の負けという単純なゲーム。しかしこのゲームは緊張感、そして集中力を極限まで試される究極のギャンブルなのである。お前に線香をくれてやろう。いいのかな、そんな油断かましてると。仏さんよ、今日の俺来てるぜ。早く入れな仏。こいつグラスの縁に100円玉を入れ、衝撃を吸収させ中に入れた。さすが仏だ。3投目必殺強火ローリングスプラッシュマウンテン。言わなくても分かってる。早くやれ。もうこれはもうそろそろやばいぞ。てかこれよく見たらリラックマちゃん可愛い。インスタ上げていい？あ、やれよ。早くやるんだよ。早く終わらないんだよ。早くしないと。結構見されてもいけるもんなんすね。これで決める。ここで俺が成功させれば勝ちは確実。さあ行け。100円に愛され、100円を愛した男よ。こぼれた。今そっち側でこぼれたっしょ。うさなくていい、うさなくていい。そっちはちょっと、はい、ピントが合ってないけど絶対もこぼれたな。ゲームで負けたものがどうなるかって分かってる。好きにしろ。最後はすごい、マジで怖い。今回もマジで怖い。ごめんって言った。ちょよーし、よし、マジで行く。マジで、あの3-2-1で、本当に3-2-1で2とかでも行かないんだよ。2とかで